皆さんこんにちは。今回は晴れと雨の走りの違いを見ていきたいと思います。おお、それは興味深い。実際 CPU はどういう風に違うのか気になる。そう、今回は8周目で難易度は難しいの藤原拓海で比較していこう。しびれてきた。頼むで、ね、86。おっと、スタートからいきなり違うな。マジか、そこまで差がないと思ってたのに。結構 CPU の速さが違うんだな。さすがに雨だから弱体化されるよな。というかそれも藤原拓海はなんて加速だ。このゲームは周回重ねるごとに敵の強さが化け物になる。そのため、今回は敵が速すぎるため、どちらもほぼ立ち走行です。まあそうしないとついていけないよな。今回は後ろについて尾行はできなさそう。雨の方はストレートが遅いから、こちらはストレートで勝負を仕掛けます。反対に、晴れは相手のストレートが速すぎるため、こちらはコーナーで勝負を仕掛けるしかありません。なるほど。それが晴れと雨の大雑把な走行の違いね。あと当たり前だけど、スリップの強さも全然違います。いや、路面が濡れてるから一緒なわけないよな。だから雨だとかなりコーナーで滑ります。ここで結構後ろとの距離が縮められます。いくら弱体化してるとはいえ、ゲームの難しさは変わらないんだな。そう、いくら弱体化してるとは言っても、体感的に晴れと雨の難易度は一緒くらいかな。ちょうどいいバランスで作られてるんだな。さすが、ゲーム作る人は尊敬するぜ。だけどこのゲームはぶっ壊れって言われるくらい敵が強いけどな。私が今戦っているのは息子の方です。あ、そういえば足並みはもう一人速い人がいたんだった。この作品よりも速いのがいるということに絶望。もちろん勝ったことはありません。そんなこんなで雨の方は思いっきり壁に衝突したな。雨は本当に苦手なんだよ。人のせいで置いていかれそうだな。そういえば雨の匠と戦うために、左側の晴れは完全に勝ちを狙っています。そういえばこのゲームは一回勝たないと雨にならないもんな。だから、何が何でも勝ちを狙っていく。食いつけない。今更だけど、雨の方は路面が少し反射しているんだな。細かいけどそういうところも違うんだな。結構昔のゲームの割には綺麗だと思う。近づいてる。少しずつ差が詰まってる。ここで来ました。5連続ヘアピンカーブ。匠との距離を保つにはぴったりだな。だけど雨の方は滑って近づくことができない。やっぱり雨はそれなりに難しいんだな。単純に雨はあまり走ったことないから慣れてないだけかもしれないけどね。ここからは晴れの方がじわじわと追い上げてくる。ここのストレートが結構きついよな。いずれ文太と戦う予定ですが、ここのストレートをブロックできる感じがしない。おっと、雨の方はほぼ互角だな。雨の方はこれぐらい離れても全然逆転できます。晴れだったらもちろん無理。雨と晴れでこんなに速さが違うとは。比較しなければ気づくことはできなかった。おお、雨の方はとんでもない抜き方だな。こうでもしないと勝つことはできない。ということで今回はここまで。やってほしい企画があったら、気軽にコメントしてくれると嬉しいぜ。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。